11月からは衆院参院で憲法審査会が始まります。首相はこれから憲法改正論議が本格化するこの、臨時国会で、憲法審査会が動く前だから議論しない、あるいは、論評はできるが答える義務はないと、答弁することを避けています。憲法審査会というのは非常に限られた議員が参加して、閉鎖的な場で、静かに議論する場所なんですけれども、国会あるいは、国民に対して説明するという姿勢が欠けているのではないかと、この特集ワイドでは、識者の人たちが指摘しています。これは静かな環境で議論するという戦略のようです。で、首相が野党のターゲットになって、語った一言一言が上げ足取られることのないようにと考えてだんまり作戦をしているということです。これまでは、党総裁としては、自分の任期中にやりたいと、散々言ってきましたけれども、いざ肝心な時になると首相としては、言葉を慎重にするというこの使い分けの戦術をしています。首相はでは肝心な時に、議論を避けているということで、では臨時国会で何が議論されているかというと、相手の比喩だとか、ツッコミに対して感情的に、突き返すという、まるでアメリカの大統領候補のトランプさんのような挑発的なやり取りが続いています。これについては特集ワイドではあまりに感情的な論理で、議論が深まる土台雰囲気を壊していないかという指摘を受けています。そこで訴えたいのは、肝心な時こそしっかり議論、首相は民主主義の国ですから、しっかり、憲法改正が必要ならばなぜ必要かという説明責任を果たしてほしいと思います。世界のトップリーダーの言葉が今、乱暴で乱れていますが、日本もそうなってはいないか、考えてほしいと思います。憲法論議は国民を巻き込んで、しっかり議論していく必要があるのではないかと思います。